ということでパッキングを取っていきたいと思います。もうバッタバタで、私はあと10分で出なきゃいけないのでもう終わってるんだけど、詰めていく様子を撮ろうかなって感じです。はい、なので出します。もう詰めたんだけど。でパッキングの動画を何度も撮ってるので、他のビデオでiPhone のリマインダーを使ってとかも見せているので見ていただけたらと思います。で今回は韓国5日間で5日と思えないぐらい荷物がもうスーツケースパンパンでなんですが、そうイベントとかもあるのでイベントの服を持ったりとか、そう今回はボビー・ブラウンのお仕事で行くんだけど、まず汚くなった服を入れて帰る袋、下着とか洗うものをできるだけ汚いなんていうの、下着とかをさあんまり一緒に服としたくないので入れるのと、コテは1本持っていきます。アイロンかコテどっちかを必ず持っていく。あと動画用の三脚でしょと、めちゃくちゃでかいサブバッグみたいな、もう人が本当に入るぐらい大きな、これは楽天のルームに載せてます。基本スーツケース1個で行って増えた衣類とかをこっちに入れて、帰りは2個になって帰ってくる、お買い物するからイメージが多いです。スーツケース2個持つより楽なんだよね、かさばらなくて。で、イベントで着る服は、ジャックムースのブラウスにビアバンダのパンツをお昼にこのセットで履いて、で夜はこれでフォーエバーなんだ、こう見えてアメリカで買ったの、キラキラがついてて可愛いと思って、まあ夜はこのワンピースにジャケットとか羽織ろうかなっていう感じで考えております。でインナー系はいっぱい持ってく。タンクとかキャミが12、あれもうわけわかんない、まあいいや新しいシールームのブラウス2着、あとシールームのニットレオタードみたいな、ニットじゃなんていうんだっけ、ボディースーツ、あとカルバンクラインのなんかスケ系のトップス、これタンクとかにレイヤーしていいかな。気温感がねちょっとよくわかんなくてもういっぱい持ってく。でプラスのニットのセットと、一応1枚だけヒートテックを持っていきます。と昔のフィグのニット、服はもう裸でこのまま入れちゃう。であとなんかシャツ、これイルカシャツ、まあ一応持ってくか。あでボトムを下に入れたい。でボトムが12345個、ボトムを5個も、これだけでさめっちゃ邪魔。あとパジャマは必ず私は持っていきます。これはねエバージェイってとこのパジャマ、アメリカで買ったと、ニットカーデ、ちょっと寒い時のために。でインナーがシールームのとエンサークルの1つで3つインナー持って、あとバレンシアガのジャケット、これ今回のパッキング動画相当雑だな。でメゾンキツネの T シャツとラージインテリアの T シャツは何個あっても困らないので、とあとスキンケアとかボディケアは全部このスタッシャーの中に入ってます。このスタッシャーも、ルームに貼ってある。あれさっき入ったのに入んなくなっちゃった。でメイク道具、今回はボビーと一緒に行くのでボビーのものがたくさん入ってて、まあ、現地にも多分ご用意していただいてるとは思うんだけど持っていきます。でメイクブラシ、このケースはメイクアップフォーエバーのケースと櫛はこの中いるよ。髪も乾かしてなくてバッサバサ乾かさない。でこの中にはティッシュとかウェッティとかアルコールが入ってます。あとコームで、この中には下着とか靴下とかが入って、あと1個ちょっとあったかめのジャケット、これはハーブステリオのとイエローのヒールと、ここには変圧器や充電器がいっぱい入ってて、このオブソブのポーチの中になんかサプリとかアクセサリーとか、あとカラコンとかヘアジェルとかそういうものを入れてます。クイック指輪しなきゃ。でサングラスはジェントルモンスターで絶対買うだろうっていうこともあるんですが、プラダのこんな感じのサングラスと、
かさばるな。いるかな。ディオールのちょっと細めのこういう感じのサングラスを持って、スニーカーがどこのスニーカーだ。ナイキとレディメイドとナイキのコラボのスニーカーを今回は持っていこうと思って、で履いていく靴はプラダのローファーで考えています。あと手帳とマスクとでフェンディのバッグ。これいっぱい旅行の時やっぱいっぱい入るやつがいいので、いっぱい入るバッグ。これでとりあえずはこっちは OK。 あとあれだ、トレーニングウェア。今回アンダースのソウルに最初の2泊するんだけど、アンダースがピラティスがついてて自分でできるのだから絶対やると思う。でトレーニングウェア持って行っても使わないことが多いんだけど、今回は絶対にやります。ピラティスのねマシーンがねあんのすごくない？ホテルにあんの。こんな感じに入ってます。じゃーん。はい、多分オーバーウェイトです。でパンツが5本入ってる時点で出てきちゃった。おかしいやろって。いや、なんならちょっと化粧しよっかなとか思ってたんだけど、まあ無理。でも本当にこのスーツケースが一番いい。やっぱアルミのは私は好きじゃない。ずっと使ってたけど、クラシックフライトはいいんだけど、そうじゃないアルミの方は噛み合わせが悪すぎて持ってるんだけど全然使ってなくて、結局このトランクプラスが一番いい今は。もっといろんな色買おうかなって感じ。もう今にもはち切れそうな1個完成して、でもう1個、手荷物の方にもう本当にこっちは本とシャネルのバッグ、パーティーで使う用のシャネルのバッグとぐらいしか入れないかな。どうせ荷物が増えるから。で機内用はこのロエベのバッグにするんですが、こんな状態です。でこのスーツケースめっちゃ良くて、これを閉めて閉じると、ここがチャックとかがいっぱいあって、ここにパソコンを入れられてすごく便利です。これもリモワで、これは機内持ち込みで使えるのですごく良くて、韓国近場だしね。でこの2つでいきたいと思います。やばい、今回ちょっとやばいんじゃない？このビデオの。ごめんなさい、私が急ぎすぎてて、もうただただ詰めたもの出して詰め直しただけの動画になっちゃったから、パスコードもわからないし、はい、わかりませんので閉めません。ということでこちらの2つが完成しました。はい、ということで今日は、4泊5日の韓国に行くパッキング動画を撮ったんだけど、ごめんなさい本当に。だけど韓国 Vlog はしっかりたくさん撮ってくるので、そちらを楽しみにしていただけたらと思います。では最後まで見ていただいてありがとうございました。よかったらチャンネル登録、いいね、コメントお待ちしてます。また次回のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。